どうもアストロニアの皆さん、ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙と、解説役のゆっくりヨウムと、動画版の謎解けと、動画版ゆうけいです。ついに、DLC が来たー。パート1、ただ視聴発展惑星。DLC の特性上パート1としてやっていく。一応新宇宙世界と地続きだけど、こっち単体でも楽しめるはず。前シリーズ見てればより楽しめるはず。とまあ前振りはここまで、早速。DLC 進めていく。まずはミッション進めて会話を聞く。フランクって人からの連絡来たな。アストロニアの管理側の人で、この世界がブリッツってやつにハッキングされた。絶対に盾使ってくるじゃん。自由前に置いておかなきゃ。それをなんとかするのが DLC ストーリー。本来はエヴァが対処するらしい。その一文があるのを見るに、新宇宙パート11、あげてよかった。1日で45分編集はもう無理。そしてブリッツが嵐を復活させた。嵐、超超懐かしい。遥か昔アストロニアにあったやつ。名前のまんま超強い風が吹いて、あらゆるものを吹っ飛ばしてあらゆるものをバグらせた。多分バグもあって消された。シルバ以外の惑星に嵐があるらしいから、それをもらった機械で研究する。見えてきた。嵐というか、オリンパスのリフトって感じ。あれもブリッツのせいらしいよ。この辺のミッション進めると DLC の惑星に行けて、1個ネタバレというかなんというか、この世界のアイテムは持ち込めない。だからパート1になったわけだぜ。ちょっとそこは残念だけど、まあ確かに強すぎるし妥当か。エヴァとかあると強すぎる。DLC で惑星追加、というより、アークのマップに近いかも。別のマップに向かうみたいな感じ。もらったルビーって機械で嵐の研究が必要らしい。この嵐、シコシコ感がすごいわね。ブリッツの正体は桜井翔。バリア的なのくぐって中へ、頭の上になんかゲージ出たぞ。それはハッキングゲージで嵐の中にいると溜まっていって、最大になると強制酸素切れ、テザーとかジーカリドを持ってても酸素がレイになって死ぬ。とりあえず機械の方は無事に完了。ルビーからストームデータが取れる。これを研究分析台で分析して、そしたらついに DLC っぽいな。この世界ともお別れ、1ヶ月もない付き合いだけど、3週間の付き合いだぜ。データ持って帰ったら、研究して、ハッカーの場所がわかる。今から3人で殴り込みですね。ハックなんかねえよ、正しいのは俺。グリッチポータルアンカーってのゲット。これで、DLC 惑星に向かう。ってことで駅の横に設置だな。起動するとポータルが生成されて、ここから DLC の惑星、アイオラズに向かうことができる。入った。だけど、その瞬間切断されたわ。俺のホストとの接続切れた。ムービー入ったから。とかかな？場所はエンディングのとこぽいな。最初に人が射出される場所。研究カタログかな？が発掘されて、作れるものが封じられた。俺のカボチャの苦労が一瞬で。アニメとかでも続編あるあるだな。前作の力を封じられる的な。カボチャが強すぎたか。普通に純粋な疑問として、エオルスにカボチャあるのかな？なかったら俺の仕事なくなる。右に謎の惑星。これが目的地？に、謎の30丸が出てきた。100点満点中300点。ウルトラ大正解。ってことでいざ。エオルスへ、ポータルを潜っていったと思ったら、いつの間に宇宙ステーションに。あのポータルでステーション来た？そして奥に、なんかいるんだけど、あれがブリッツ。ぽいか？さすがにデカすぎるだろ。殴り合っても勝ち目ないかも。任せてほしい。俺が、ボールにダイナマイトつけて特攻。いいやつだった。いやそうでもない。エオルスに着陸完了。早速奥に緑の台風見えるな。降りたリージョンがブーリアンフィールド。DLC は星が1個の代わりに、この星が超でかくていろんなバイオームがある。星間移動もロマンあったが、でかい惑星もそれはそれでいいな。いろんな場所に拠点作って、それぞれ列車で繋ぐのもあり。また30分動画になると。昨日、全力編集しすぎて、正直今日ちょっと体調悪い。いろいろとアホすぎる気もする。それでいろんな読み込みが終わって、二人が入れるようになった。二人の接続切れた理由は、別セーブ判定だからっぽいぜ。完全に前世界とのつながりなし。だからこそ今回、新シリーズ、ほぼ1から始まる感覚だぜ。ちなみに私の見た目も変更。DLC と同時に出たスキン、グリッチウォーカーズってやつだな。ライデータのそのスキン、めっちゃ、ステラリアのボルテックス装備感ある。銃で全員なぎ倒してくるわ。俺とものボケ、入れた。おい、UK、そこをどけ、UK のドロップシット踏みつぶすわ。パート1から早速事故映像。こうして二人は帰らぬ人に、あと普通に音が二重でうるさいわ。入ったのがほぼ同時だった塀外。最初に降り立ったこの辺は、比較的平坦、平和な場所かな？平原的な感じっぽいぜ。で、こっちに来て最初のミッションが、ボールトシーカーって機械でボールトってのを探す。白さ輝く香りきらめく。それは潜在のボールド。ボールトってのを見つけたら、そこからアルファルートキットを入手。そのアイテムをシェルターにある、D サイファーってのにセット。D サイファークリーチャー感ある。絶対に水文明。これが今やるべきこと。というより、DLC はこれの繰り返し。これがメイン目標な感じっぽい。あった、アルファボールト、アクティベートってなってるが、
それを起動するには上の部分の模様のとこがパズルになってる。それを合わせないといけないにょん。だらだら、要するに、この中には大阪のおばちゃんが飴ちゃん持って入ってる。ちなみにこれですね。本当にめっちゃわかりづらい。昼になってるし酸素切れてるし、4つの面全部がパズルになってて、もともとハマってるパズルのピースが、その面のものとも限らない。パズル苦戦して死亡すんな。これで、多分、合ってた。やっと開いた。これでこのゲームクリアでしょ。今スタートラインに立ったとこ。ギリギリ、手が繋いだ。最近ずっとポータブル酸素とかジーカリドーに頼ってたせいで、ないとマジで、超不便。久々の手が繋ぐ感覚だな。まあむしろ、新宇宙世界は、サクサク進みすぎだったしよかったろ。主にカボチャ無双すぎた。この世界でね、人間も、バイトの大変さを知ってほしい。全力でカボチャ探すから。頭にカボチャ詰まってる？それで次のミッションなんだけど、DLC の惑星にも、お前はいる。敵対植物、ラッシュリーフ、効果、俺は死ぬ。なんで突っ込んでいったんだ。岸辺露伴と同じ理由、ダメージも見ておこう。そしたらこっちの世界でも、モノポケ植物園作るわ。敵対植物全部植えるやつな。それで次のミッションなんだけど、ストームプロテクトレベルに終える？ストームプロテクトは D サイファーで入れる能力で、D サイファーを進める必要がある。いろんな用語出てややこしい。結構こんがらがってはきたな。ちょっとまだわからないけど、D サイファー、これに、さっき手に入れたアルファルートキット、これを7個入れる必要がある。あと6回パズルをしろと？左上のアルファってとこ、確かに必要で8、7ってなってるな。7個で2レベ、16個で3レベ。あと6個。探すんなら、さすがに徒歩で探すのは無理。先に拠点発展優先かもな。シルバでやってたみたいなミッション進めまくり、じゃなくて、いろいろアイテムを作成してから、準備整い次第ミッションかな。生身で6個探しはきついぜ。こうなるとゼータウルとかちゃん欲しいね。エグゾチップがあるのかが謎。カボチャさえ、カボチャさえあれば。とりあえず一応、ボールと探しつつ、軽く周囲の探索してみる、と、コンパスに反応あった。が、これ、遥かに下じゃないか？コアとかマントルぐらい下。あとこっちの奥、進んでいくと、別のバイオーム生成されてる。キモいキノコ的なのが生えてて、キノコじゃないかもしれないもはや。ここの奥は別バイオームっぽいか。バイオームごとに生成される鉱石が違う。ちなみにバイオームは不明。例によって例のごとく、アプデ直後すぎて情報がね。私の知識の 99% はウィキそのまま読んでるだけにょん。ただでもめっちゃいい雰囲気。グリッチグリッチしい雰囲気ね。まあグリッチ感は強いな確かに。確認した。多分だけど、アルファストームピークかな。まあ探索するときに答え合わせだぜ。さっき見つけたボールトを探しに全員で地下掘ってる。ただし、いくら掘っても繋がらない。下掘ったのにまだ遥か下。もはやこの極端な下、惑星の反対側だったりしない？やっぱマジで、ローバーとか必須層、いろいろ素材集めて装備整えて、その後改めてボールト巡り、むしろそうじゃないと無理だな。そしたらとりあえず、どうしよう。まず地上探索する感じかな。これで吹っ飛べば遠く行けたり、このまま天国に行きそうですね。いや、お前は行い的に地獄か。ボールと地面の下だったし助かる。さすがにこの位置にあるのは邪魔。なんとか壊して。壊して、待って、この黒色の地面、掘れないから壊せないんだけど。これ拠点内に置いたが、一生このままってことか？限りなく最悪な植物の位置、完全に積んだんだけど、マジでどうあがいても掘れないな。しかも攻撃してくるっていう。一回データリセットしない。それでやっぱ、一番気になるのは、ちょいちょい見えてた緑色の台風。この惑星には3つの嵐があって、アルファ、デルタ、ゼータがある。そしてそれに立ち向かうのがライベータ。定期的に起こるギリシャ文字対決。この辺の嵐を止めるのが目標？何にせよかなり重要だろうな。あいつ嵐ですよ。またピネだ。COD 新作発売記念。近づくと画面見づらくなるな。超臭い大気が充満してる。高速、次シーズンで強化。奥になんか、チャンバー的なのある。まだちゃんと探索できないだろうけど、どうせならちょっと、様子見したい。この世界のメインの場所ぽいしな。また壁的なやつが見える。ここに全員で、横に並んで、せーので入る。それで行こう。それじゃあみんな、行くぞ。嵐の中へ、ゴー。待って思いのほか高かった。一体何がしたかったの？ダイナミック集団自殺。あんな高いの、見えなかった。ということでですね。もう今回はここで終わるわ。パート1から苗落ちエンドやめろ。今回はあくまでパート1。様子見メイン。本格的なのは次回から、基本3日に1本ペースで上がる。チャンネル登録よろしくだぜ。あとは直前シリーズも良ければ、次回は機械いろいろ整え会かな。あと誰かあの植物の壊し方教えて。マジであの位置置いたのアホ。それでは、ご視聴ありがとうございました。